東北大学は2022年創立115周年を迎えます。また1922年に法文学部が設置され、総合大学としての歩みを始めてからはちょうど100年という節目の年でもあります。東北大学は日本で3番目の国立の大学として、市民、企業、自治体の後押しによって創立が実現した大学です。以来115年間社会と共にある大学として歩んできました。建学以来、さまざまな社会の要請に応える教育、研究を行っています。東北大学は理系、文系の総合知を結集し、それを社会に還元することで社会と共に歩んできました。私たちの生活に欠かすことのできない発明が東北大学から数多く生み出されています。また時代と社会のさまざまな要請に応え、世界で活躍する多様な人材を輩出し続けています。地域や社会と連携しながら、最先端の研究と多彩な教育活動を行い、今この瞬間も社会の変革を先導する人材が育っています。私は中学校の時から環境問題について興味を持っておりまして、で東北大学は研究第一という主義を持っていて、でたくさん最先端の研究装置や施設があるというふうに聞いたので、こちらに留学することを希望しました。で実際、皆さんと交流していくうちに文化の違いや日本での生活スタイルの違いなどを知ることができて、自分の視野がかなり広がりました。卒業後、私は日本で就職します。日本のメーカーにおいて環境マネジメントの仕事をする予定です。私はサイエンスアンバサダーという団体で活動をさせていただいています。理系進学を目指している女子中高生の支援をしていこうといった団体になります。ちょうどコロナ禍と当たってしまって、対面での活動支援っていうのができなかったんですけども、それでもブログ記事っていうオンラインのシステムを使って、最大限何か活動しようっていったことを探して活動してきました。そういったことを社会人になっても意識して生活していこうと思います。The reason I came to Japan is because I want to do research on post-disaster recovery and the reconstruction efforts. So I found two persons, and they are also students from Tohoku University. One of them is, of course, Japanese, and the other one is a Brazilian friend. Now that we are here in Sendai and we have the opportunity to visit the affected areas after 2011,We are, as a researcher, I feel very lucky to be able to go to these places and hear people out and take that into my own research and to my own agenda. 私たちエレベーションスペースは、これまで東北大学で15基以上開発してきた人工衛星の技術を使って授業を行っている企業になります。まず将来の展望というところでは、私たち今来年末打ち上げを目指して最初の人工衛星を開発しています。でそうで、まず直近はそれを確実に成功させることですね。そしてその次のステップでより大型の機体を開発していきまして、2026年からの本格的なサービス化を目指しています。で私自身も修士1年の時に会社を立ち上げましたけれども、さまざまなサポートを活用させていただきました。でこの環境というところに加えて、東北大学の中にはさまざまな学術的な知見も含め、技術ノウハウというのがかなり多く溜まってますので、これを活用できるような環境にいるってことは本当に贅沢な環境だと思っています。自分の専門は、津波工学ですね。工学的な観点で、津波の数字シミュレーションだったり、あるいは避難の計画だったり、津波警報とか防災教育とか、津波防災のことであれば何でも研究をしています。東北大の元もにもありますけれども、研究だけではなくて、社会貢献というのも重要ですので、例えば講演会とか大使館とかそういうのもありますけれども、同窓会との
のイベントも、まあ、特に今年ですね、あの一般公開のイベントを今企画しています。組織をされても、まあ、僕でもつながりがあっていろいろ仕事の関係とかそういうのもあるので、ぜひこのネットワークを使っていろいろ発展していただければいいかなと思います。社会と共にある大学という東北大学に115年前から受け継がれている使命、質の高い学びを提供し多様性に富んだ社会の変革を先導する人材を輩出する、これからも東北大学に期待を寄せてくださる全ての方との約束を果たすため共に走り続けます。